はい、皆さんこんにちは、じゅんです。いつもご視聴いただきましてありがとうございます。本日選定していく木はこちらの木になります。じゃん、はい、ヤマアジサイですね。ヤマアジサイの変種とされるアマチャという品種、こちらについて選定していきたいと思います。では行ってみましょう。はい、今回のモデルさんはこちらのアマチャになります。一応ね、あの山アジサイの変種ということにされてると思うんですけれども、通常の山アジサイに比べると結構丈が大きくなるような樹勢の強いタイプですね。こういった感じなんで、放置しておくと樹高はだいたい1メートルぐらい超えてきちゃうんじゃないかなっていうぐらいに結構強い木です。で、山アジサイ、あのいろんな種類があるので全然伸びないよっていう山アジサイもあると思うんですよね。まあ、今回そういったのも含めてどういった剪定していけばいいかっていうことをちょっとお話しして、それから実践していきたいと思うんですけれども、今ね、このこんな感じで花がなぜかこの時期に遅い花が咲いております。咲こうとしてます。この花だけなんですけど、他はね、実はこんな感じでもう花が5月ぐらいかなに咲いて終わっちゃってるんですよね。基本的には山アジサイといえども他のアジサイですよね、西洋アジサイとかガクアジサイ、こういったものと同じように花後に剪定していただければ一番ね小さくなりますし、来年の花付きも良くなるっていうことでおすすめではあるんですけれども、ただ山アジサイに関してはどうしてもこのアマチャはそんなではないですけれども、もともと山のね谷筋とかの日陰がちなところに、で水が豊富なところ、涼しいところですね、要するにに生息しているものなので、この夏の日焼けに弱いんですよ、非常に。ですので切りすぎてしまうと、ちょっと樹勢の弱い山アジサイなんかを切りすぎてしまうと、こういった葉っぱが焼けて非常にみすぼらしい感じになっちゃうんですよね。ただこのアマチャに関しては今回ねかなり大きくなってしまって、庭に対してこんなバランスがちょっと悪くなっちゃってるんですよ。ですのでできるだけ小さくして樹勢をちょっとコントロールしてみようかなと思います。はい、それではね、まず剪定の前にいつものようにどれくらいの樹形にしようかなっていうことをイメージしていただけるといいと思います。そのためにはまずこの木がどういう状態になっているのかっていうことをちょっと見ていただければと思います。ここ先ほどね言ったように花咲こうとしちゃってるんですけど、こんなことないんですけどもね、なかなかね。はい、こういう感じの新しい枝が結構強い枝が伸びてます。強い枝がどこから出てるのかというと、元の方からねかなり発生してるような状態です。これは春から伸びた枝ですよね、完全にね。で、昨年切った枝っていうのはどういう枝かっていうと、こういうところに花ついてます。これは昨年切ったところを低めに切ったところから萌芽してるっていうことで、こういう枝を結構増やしたいんですよね。ということでこれはどうなってるのかっていうと、ここの木質化木になってるところ、ここが昨年切った場所です。ここから出て今年の緑の場所、ここで1節2節3節葉っぱが出てから花咲いてます。こういう形で小さめのところで作りたいっていうのが、山アジサイ風情が出ていいと思うんで、そういった形にできればいいかなっていうことを考えると、割と低いところでも咲いてくれてるんですよ。こっちも見てみると、この辺は一番高いところですけれども、あの花が咲いてるね、このぐらいの高さ、だいたいまあ樹高が70センチぐらいかな、これぐらいとかのところで咲いてくれるようにするためには、昨年ここで切ってます。ここで切ったとこから2つ出て2つに花が咲いてくれてるという形になりますので、できるだけ下のところのいい芽のところで切ってみたい、まあ、葉っぱを残すような形でね。ただこの山アジサイに関してはもともと涼しいところ、日陰がちのところに生えてるので、夏この時期に花後に切りすぎると葉っぱが相当傷みます。それから株自体も衰弱します。ですので今回はできるだけちょっと残し気味にはやってみたいと思います。先日のアジサイの動画のように葉っぱのないところで切るようなことはしないようにっていうことだけは気をつけてください。そんな感じで樹形はどれぐらいに持っていこうかというと、まあ庭のサイズからいってこれぐらいのサイズ感で収めたいかなって思います。はい、ではどうなるんでしょうか、行ってみましょう。それでは剪定を実際にしていきたいと思います。まずは背の高いところからいきます。で、これ花ついてるんで先に切ってあげて、ちょっと生け花にでもしようかと思いますんで、ちょっと短めのところで切ります。はい、それでは気を取り直していってみたいと思いますけれども、ここね、まずこの高い枝からいってみましょう。この高い枝、こうやって元までたどってください。元までたどっていきますと、ちょっと見えにくいですけれども、この辺もうね、
かなり低いところからね出てるんです。こういう強い枝、もちろん放置しておけば来年確実に花咲くと思いますけれども、どんどん背が高くなっちゃいますよね。ですのでできるだけこういう力のある枝は下で切ってあげたいです。で、山アジサイを剪定する時のポイントっていうのがあって、極力ね、山アジサイってやっぱりちょっと可憐な感じでなよなよした感じっていうのが結構魅力だと思うんですよ。まあそそとした感じっていうのかな。ですのであんまりこういう強い枝を残しておくと、なんかごつい印象になっちゃって、ちょっと山アジサイらしい弱々しさというか、そんな感じが薄れちゃうんですよね。ですのでこういう木、普通のアジサイだったらこういう枝を残した方が大きな花が咲いていいですよってことなんですけれども、あえて山アジサイはこういうちょっと目視使いましてますけど細い枝、こういう枝を残しておくことによって花数は増えないかもしれないですけれども、とっても自然な山野草独特の風情が出てくるっていうことがあります。ですので細い枝をできるだけ残すようにします。明らかにね、細すぎる枝っていうのは切りますけれども、こういう枝を大切にしていくので、普通のアジサイだったら先ほどのねこういったものがあった場合、完成させたい樹幹の下ぐらいでこういう葉っぱのところでこう切ります。これでいいんですよね。なんですけれども、こっからまた結構太いじゃないですか。太いのでこっからまた強く出ます。そういうことを考えると、やっぱこういう今ねハサミの先で刺しているような細い木質化した枝っていうのを優先させてあげたいです。どうしてもこの枝を残しておくと、この枝に木は力を集中するようになっていくので、こういうより細い枝っていうのを枯らしていく傾向があるんですよ。ですのでそれを防ぐために、こういうあえてですよ、あえてこれはここで抜いちゃいます。これは他のアジサイではなかなかやらないかもしれないですけれども、山アジサイに関しては結構有効かもしれません。ただ樹勢の強いね山アジサイに関してですよ。はい、それと同じ原理でこちらの枝、ちょっと今度また元まで戻っていきます。この枝は、元まで戻るとここから出てます。ここから昨年来たところです。ここから2つ出てる、両方とも強いんですよ。他の枝に比べて強いですね。ですのでこの枝残して、例えばちょっと上で切ろうとしてもまた強く出ます。ですのでできるだけもうこれは他の枝がありますから、できるだけ低いところで、奥まで入らなければこのぐらいでもいいので、低いところでも切っちゃいます。捨てるっていう感覚で切ります。はい、こうすることによって他の弱い枝が守られることになりますので、山アジサイに関してはいいんじゃないかなと思いますね。こんな感じの枝がね今抜けてきております。とにかく長く伸びてる枝を追っかけていって元の方で切るってことです。それで枝がなくなっちゃうようなところは途中でね、こういった形で切り詰めていただいてもいいですし、もう他の小枝が充実してるならもうこの枝自体をもう元から抜いてしまってもいいと思います。ただね、このやり方は大きくして花たくさん咲かせたいっていう方には、不向き、もうそういう方はできるだけ、まあ、普通のねアジサイと同じように 2,3 節下を切るような形にしておいた方が無難かなとは思います。はい、それはねどちらかお好きな方、どうしたいのかっていうことに応じて選んでいただければいいと思います。では引き続きね、ここさっき切ったところですけれども、ここの枝も追っかけていってみたいと思います。これはこの内側から出てますね。でこの枝、ここで切ってここから2股で出てますけれども、この枝も結構強いんですよね。だからこの枝もいらないなっていう感じがあります。ですのでここはもう他の枝充実してる場所ですので、できるだけ元に近いところで切れる範囲でいいんで、こうやって切ってください。そうすると抜けてきます。どんどん大きなところから攻めていくといいと思います。で切りすぎちゃうっていうことを防ぐためには、ある程度大きなところをやったら一回引いてみるっていうことも大切なので、ちょっとこの辺をまずやったら引いてみてみましょうか。はい、ここね、次ね、ここもこうやって戻っていきます。戻っていってどっから出どころ出てるかっていうことを確認します。でこれは他の枝結構充実してます。ただねこの辺にちょっと枝が欲しいなっていう感じもあるので、これに関してはここの芽の上5ミリくらい上でしょうかね、ここで切ります。これでまたここから芽を出させるっていう意図があるので、それでこの辺の枝をカバーしていこうかなと。真ん中どうしてもね抜けやすいので、はい、そんな感じで今回は切り詰め剪定やりました。
次はここですね。ここもこうやって持っていって下まで行きます。あ、ここは本当に地際から出てるんですね。ですのでこういったところ、もし枝が欲しければここに芽があります。ここにね、小さな芽があるんですよね。ですのでこの芽の上で切ってあげて、ここから出てくれればいいかなっていう感じでちょっと考えてみたいと思います。次はここですね。ここも背が高いです。はい、ここも戻っていって、どっから出てるのかなっていう感じなんですけど、ここから出てます。はい、ここも少しだけちょっと残す意味でこの辺で切ってみましょうか。芽の上でね、はい、ここの芽の上で切ります。はい、だいたいね、強いものを抜きました。そうするとこういう形で結構収まってきます。ただこのまま放置しておくとまた伸びますし、来年ね、またさらに高いところで花が咲くような形になってしまいますので、この辺も抑えたいと思います。で、最終的な樹高をこの辺にしたいんですよね。はい、花が咲いてるところが来年もこれぐらいの高さで咲いてほしいんで、やっぱこれぐらいで切らなきゃいけないと思うんですよ。ですのでそういった時にもうこれは明らかにいらないですよねということで、できるだけ下で切りたいと思います。ただここ切りすぎてしまうと穴が開いちゃうんです。穴が開くと直射日光がそのままこの株元に差しますんで、非常に株が衰弱するということで、できるだけ下の葉っぱのあるところで切り詰めたいということになります。で、葉っぱがついてるからってこの辺で切っちゃうとちょっと高すぎますね。ですのでもっと下、できるだけ極力葉っぱのついてる一番下のところを目指すようなイメージで、ここです。はい、ここで切れば少し最終的な時間よりも低くなりますんでね、ここはいいかなと思いますんで、ここの葉っぱのところで切ります。この葉っぱのところで切ればまたここから出てくるんじゃないかと思うんですよね。また秋ぐらいになってくると結構伸びてくると思うんで、またちょっと整理が必要かもしれませんけれども、ひとまず夏のね、樹木の保護っていう意味でちょっと葉っぱ残しながら切っています。はい、続きましては今度この枝かな、この枝も切ります。ただこの枝も全く元から切ってしまうと何もなくなっちゃうので、ここに少し葉っぱ残さないといけないかなって思います。ですのでここに葉っぱあるんで、ここで切ります。はい、ここも同じようにちょっと葉っぱ残します。ここですね、ここで切ります。こんな感じになっております。ちょっとどうしてもね、切った時は無骨な感じに見えちゃいますけれども、ちょっと低くするっていう意味では多少仕方ないかなっていう感じもしますね。では次はね、この辺ですね。この辺もこう元までたどっていきまして、できるだけやっぱり残しながら切ろうかな。どうしようかな。ここはもうちょっと下げちゃってもいいかな。この葉っぱのあるところでやっぱり切ろうと思います。はい、こんな感じです。はい、次ね、ちょっとこの花のものは最後に持っていこうと思うんで、はい、この枝が長いですね。この枝もここで切りましょうか、まずね。はい、そうするとこう樹形がドーム状にある程度まとまってくると思うんで、そういう形にすればなんか見た目にもすっきり見えると思います。もちろんデコボコしてるのが好きな方っていうのはそれでいいと思います。より自然なね、趣を楽しめるんじゃないかなと思うんで、その辺はこだわらなくてもいいかなとは思いますけれども、まあちょっと今回はドーム状にある程度持っていこうかなっていう感じでやります。それから今度ね、この辺でしょうかね。まあちょっと弱めでいい枝ですけれども、ここも少しできるだけ下の方で切っておきたいと思います。一番下にある葉っぱの上で切ります。次ですね、次はここ、ここも全体の樹形見ながらいいところ、葉っぱの上で切ります。こんな感じですね。多少ねこれね、傷んじゃうと思いますけれども、ちょっと我慢してもらおう。はい、前半部分だいぶ高さ下がりましたよね。こんな感じで後半部分もちょっと追っかけていきますよ。はい、この枝、この枝ね、この枝も、元の方まで戻って、何もなくなっちゃうのが困るので、少しそうだね、ここでいいかな、葉っぱの上ここで切ります。はい、こんな感じで、ここの枝も同じような感じで、真ん中なので少し高めに残します。ここはね、はい、こんな感じです。はい、次ね、次はこの枝です。この枝も、結構下の方まで、この枝は葉っぱがありますね。ですのでこの辺の葉っぱにしましょうかね。はい、この辺の葉っぱで切ります。
はい、次はね、ここですね。ここも、横の植栽、小手まりにぶつかっちゃってますんで、できるだけちょっと元の方で切りたいですね、ここはね。はい、ここの葉っぱの上で切ります。はい、こんな感じね。どうでしょうかね、だんだんと形が見えてきたような気がします。それで、じゃあ次、ここ。この枝ね。この枝は、かなり、もう大きいですよね。ですので、できるだけ下のところで葉っぱのあるところがありますんで、ここで切ります。下で、太い枝ほど下で切っておいた方が全体の形がまとまってくると思います。はい、この辺ですね、次はね。この辺の枝も、できるだけ下で切ると。ここも同じく、できるだけ下の葉っぱのあるところで切ると。で、ここも壁にぶつかっちゃってますんで、こういったところは、まあ、こんな感じで収めていきます。はい。で、次ね、ここですね。この枝は結構高いです。ですので、ここも葉っぱの上。はい、こんな感じに収まってきますね。あとこちらですね。はい、ここもこういった感じで葉っぱの上で切って、基本はやっぱり葉っぱの上かな。それで、ここなんかは2つ同じところから平行みたいな形で出てます。ですので、この太い方を抜きます。太い方をできるだけ元の方まで行って、ここで切ってあげます。次ね、この辺ですけれども、隣のね、半化粧、この草にちょっと影響を与えちゃってますんで、できるだけ元の方で切り詰めたいです。ここで切りましょうかね。はい。でも、これはもう、もっと、下の方の、ここでいらないかもしれません、元で。はい。だいたいこんな感じで今、強い枝を抜いた状態です。それでじゃあ最後ね、あまり伸びてないこの花のついた枝、ここに移っていきたいと思いますけれども、この枝もできるだけ、下の方では切りたいことは切りたいんですけれども、樹形をちょっと取らなきゃいけないってこともあるので、ここからね、この枝に関してはこう戻っていくと、ここで昨年切ってるんですよ。で、ここから伸びてる。ですので、まあちょっとあんまり低くしちゃっても夏痛みそうなので、このいい葉っぱのついてるところですね。一段目というのかな、下から。ここのところで切ります、今回は。こんな感じにして、花のついてるものは、まあ、ここのね、昨年切ったところから出てるところで、ここの葉っぱはちょっと小さすぎちゃって悪いので、この一個上の葉っぱ、この一個上の葉っぱのところで切ります。こうしておけば、とりあえず形が整うかなっていうのは思いますね。このね、花のついてる枝も、できるだけ下の方で切ります。ここもちょっと、この葉っぱだと貧弱なので、ここで切ってもいいんですけどね。まあちょっとここであえて切っておきます、一回ね。はい、こんな感じでここも同じくで、この葉っぱの上で切っておきます。こんな感じかな。で、こちらは花ついてないですけども、同じぐらいの強さの枝なので、樹形を見ながら、全体、周りが低くなるように持っていくっていう感じかな。それからここの枝に関しても、できるだけ、まあ、こういう葉っぱ、しっかりした葉っぱの上のところで切ります。ここもしっかりですね。ここちょっとでも、葉っぱがいい葉っぱがないんで、ここで切ります。便宜上。感じですね。大体上の方は終わりました。今度横の方です。横も今出すぎちゃってるんで、来年この辺のところで花が咲いてくれるところぐらいまで追い込んで、今のうちに切っておきたいと思います。例えばこの枝ですけれども、今、園路が、まあ、ここから園路の境なんですね。ですので、できるだけ元の方まで行って、いい葉っぱのところの上で、こう切ってあげるような感じにします。ここなんかも原理は同じなんですけれども、ここはね、いい葉っぱが、ここにしかないんですよね。はい。ここの葉っぱで切っちゃうと、結局園路からまた出ます。園路の方に出てきますんで、やっぱ奥の方で切らなきゃいけないってなると、ない。ない場合は、まあちょっと山アジサイだと枯れ込んじゃう恐れもありますけれども、この枝がね、ここに芽があります。この芽の上で切ります。はい。こんな形にしといてあげるのもいいかなと思います。ただこれだと枯れ込むリスクもあります。この枝がね。はい。ですので、それが、あれの最初から見えてるっていう方は、
ここで切っていただいてもいいです。逆にこういったね、他の枝に切り替えていくってことですね。その要領でちょっと横の方を攻めていってみたいと思います。まあこの辺からいってね、全体的にこう切っていっちゃった方がいいと思いますんで、こう上から持っていくとわりかし流れが見えやすいかもしれません。こんな感じに持っていって、で一発でやろうとしなくてもいいと思うんで、お時間がある方は楽しみながらやればいいと思いますんで、まず甘めに切るっていうのかな、まずここだったら大丈夫だろうっていうところで一回切っていただいて、それからやっぱりここはいらなかったなっていうところを抜いていくようなイメージでやっていくと、時間はかかるかもしれませんけれども失敗は少ないかなって思います。強い枝ほど内側で切るって感じですね。でこういった枝、こういった枝はここで切ってもやっぱりそもそも出ちゃうんで、もっと内側、下の枝に託してここはなくします。ここは切り返しでちょっとこう少し弱い枝に変えてみました。はい、ここら辺はこんな感じで、大体こんな感じで樹形は収まってきたんですけれども、ちょっと最初に残したんですけど、ここがちょっと強すぎるんですよね。なので、まあ、この場所日陰なのでちょっと強く切っても大丈夫かなって思うんで、もうちょっと突っ込んだ切り方をして、ここの太い枝をもう元の方から切ってしまいたいと思います。ここですね、ここで切ります。はい、これはねもう植えられてる山アジサイによってここまで強く切らない方がいいってことも往々にしてありますんで、やる方はちょっとね、それを踏まえていただいてやっていただければと思いますけれども、この辺もちょっと強すぎます。強すぎるのでできるだけ下の、まあ、ここから芽が吹くかちょっとわからないですけど、この節の上で切ってみます。はい、これで強い枝がなくなりましたんで、かなり柔らかい印象になります。でちょっとここもちょっとまだ強いので、もう少しだけ切りか詰めてあげて、でここも少し樹形を整えるような感じで持っていって、ここも強いですね、ちょっとね。はい、それからあとここもそう考えると強いです。ですのでもうちょっと下の方で切ります。はい、こんな感じかな。もうちょっとここも切りましょうか。それからね、こういった完全に枯れてるような枝、こういうものに関してはもうできるだけ早めに見つけ次第、地際からねできれば切っていただきたいです。切れなければもう途中でこんな感じで切っちゃってもいいですけれども、まあ、指で折っていただいてもいいですし、こういうのもねポキッと折れちゃってきますんで、この辺も枯れ枝ですね。こういったもの、まあ、お時間があればねできるだけ切っていただいた方が健康的に育つかなとは思います。以上で剪定が終わりました。いかがでしょうか。だいぶね小さくすることができたと思います。今回はこういった感じでスペースがどうしても限られてしまっているので、大きくなってしまった木を小さくできるだけ追い込んでみましたけれども、山アジサイに関してはくれぐれもあまり切りすぎると木がかなり衰弱して下手すると枯れてしまうこともあるので、夏はできるだけまあ大きさが許せば軽めに剪定しておいた方がいいかなとは思います。その辺だけねちょっと注意していただいて、皆さんご参考いただけましたら幸いです。本日もご視聴いただきましてありがとうございました。このチャンネルではこれからも緑のことに関していろいろと発信をしていきたいと思いますので、よろしかったらチャンネル登録、それからグッドボタンの方よろしくお願いいたします。では皆さんにとって良い一日になりますように。また次回お会いしましょう。ありがとうございました。